神聖カイゼルハルドは全知全能の神と神の代弁者ナートガルを中心とする神器教会によって治められていた。神と教会に奉仕する自由臣民が暮らす理想郷として知られていたが、その繁栄は少数民族光の民への弾圧と彼らの肉体から抽出されるソウルと呼ばれるエネルギーによって支えられたものだった。しかし長きにわたる圧政により光の民の人口は減少の一途をたどっていた。新西暦740年光の民の青年らはソウルトリガーを名乗り教会に公然と反旗を翻した。彼らはソウルを自在に操り町を駆け抜けカイゼルハルドに混乱をもたらした。やがて790年人民諸君、喜ぶがいい。我々から空母を奪った無法者ども、ソウルトリガーを自称する愚かさゆえに危険な集団、その指導者である悪の中枢ワイル、この悪名とどろく男を俺はこの手で殺した。それだけではない。諸君にぜひとも紹介したい者がいる。見るがいい。この者たちはカイゼルハルドの守護空母ロシクリルを破壊した。神器教会に反逆するソウルトリガーのクズどもである。本来なら極刑に処するところだが、神は慈悲深い。この者たちのソウルさえ救おうとおっしゃるのだ。臣民たち、共にこの罪深きソウルを清め神に捧げようではないか。グスタフ、急いで処刑が始まるよ。おう、よし。ファレル、準備いいぞ。準備完了。そっちはソフィ。ドネリ、落ち着け。変わってもいいぞ。いや、俺がいる。そうか。準備完了。今だ、ソウルを解放しろ。シリル、何する気？危険だ、早く手放せ。シリル、バカなことしないでよ。ナハトガル様、お早く。こっち。世話をかけたな。ほんと。それじゃあ、俺たちは南側から拠点へ戻る。イストバーンは？ファレルたちを追っているようだ。うまく巻いてくれるといいが。そうか。
よし、ソフィーたちと合流だ。作戦は成功したんだ。でもワイルはやっぱり、ワイル、叫んな。ワイルさんが、待て、敵の無線はまだ続いている。反逆者ソウルトリガーどもの分隊は旧市街地に潜伏しているようだ。最後を見逃すな。グサ、エマ、敵がすぐそこまで。分かった。おう、さっさと拠点帰ってみんなと合流。ああ、合流ポイントに急ごう。空母がいないと楽だな。ワイルたちのおかげだね。ああ、巡回警備は相変わらずだ。突破する。待ってねえよ。この先で合流するまではな。俺が先行する。敵は来ないわね。油断するな。敵はあの進軍の長。ドネイ、一つ確認したい。
この作戦はワイルの奪還が目的ではなかったのか。どこにもいなかったわね。すまない。俺たちのリーダーワイルは空母と共に果てた。俺の目の前で。やはり確かなんだな。ああ、黙っていてすまない。仲間たちが救出できただけでも今はよしとしましょう。グズ、いいだろう。ファレルたちと合流を優先しよう。ドーネ、戻って詳しく聞かせてくれ。あいつらに全てを託す。俺たちの時代は今日限りだ。下がれグスタフ、あまり姿を晒したくはない。幸いここにはソウルギアがある。これを使って。なるほどな。この作戦のために準備してたのか。さすがワイルさんだぜ。やったな、ソフィ。当然。まあ、誰かさんが張り切りすぎて大変だったけどね。告げ口禁止。頑張ったんだよね、シリル。ねえ、ファレル、私も褒めてよ。あ、見事だった、シリル。でも、無茶はするな。帰ろ。おい、見ろ。今頃お出まし。空母がなけりゃとろいやつら。油断してるぞ。黙れちまう。このガキ。よし、片付けよう。
が行くぞ。ありがとう。やってるのよ。逃げられると思うな。執行官イシュトバーン、カイゼルハルドにのさばる薄汚いソウルどもよ。俺の神聖なる役職、名誉ある我が名を口にしてくれるな。汚れる。俺か。バルタ、今日は俺の日だ。ドネイ、みんな行け。雑魚一匹に何ができる。そう、やばいな。遊びは終わりだ。とくと味わえ。やるしかない。最後の花火だ。派手に行こう。今日は俺の日か。たわけが。何？俺と一緒に釣ってもらうぜ。貴様。ああ。シリル、行こう。ドネイは来ない。